ートがちょっとぎくしゃくいたしまして、本島誠也ともう一人が1コーナー手前で若干接触がありまして、鈴木智之ですね、接触がありました。赤旗が出されまして、レースは一時中断、4周を終えていましたからグリッドに再び並び、セーフティーカースタート、現在5周目ということになっています。さあ、セーフティーカーの屋根のランプが消えました。ルーフのランプが消えています。今バックストレート、さあこれで元島を先頭にいたしましてスタートということになります。タイヤを温めて、いかにこのローリングスタートを決めるか。残りはあと3周ということになります。さあ130ヤード立ち上がった元島誠也がかなりハイスピードで東高生やってまいりました。日立安手もシケインを立ち上がってくる。その後ろからは加藤悟、ジェントルマンクラスの加藤悟がピタリと後ろにつけました。最終コーナーを立ち上がってくる元島誠也、その後ろからは加藤、さらにその後ろからは金井、ハンマー、伊沢と続きます。ちょっとハンマー、伊沢が間隔開いていますね。ハンマー、伊沢と鈴木智之が接近していますが、3番手、4番手が若干開いています。さあ5周を終えて残りは3周。元島誠也がトップ、2番手にジェントルマンクラスの加藤悟、そして3番手に金井誠、若干間隔が開きまして、ジェントルマンクラスのハンマー、伊沢、その後ろ点数ノーズで鈴木智之がつけています。レグラーカーブ、ハンマー、伊沢と鈴木が若干開きましたか。綾坂幸輝が6番手。さあここで逃げ切り体制に入っています元島誠也。加藤悟の間隔が開きました。2番手3番手金井誠が接近しています。さあトップは元島誠也。さあインから入っていく、入りました金井。しかしクロスラインを取った。これは失敗した金井誠。ナッツの金井先生、作戦失敗。トップは元島誠也、そして2番手に加藤悟、3番手に金井誠というオーダーになりました。いや残り3周でしたから仕掛けましたが、残念ながらシケインでちょっとミスがありました。セミファイナルとはいえちょっと焦りが当然出てきます。元島誠也にとりましては独走体制にもう持ち込んでいますね。
上位開きました。単独コーナーを駆け上がっていきます。周回数7周目、本島誠也、加藤悟、ハンマー、伊沢と続きます。そして後ろから金井誠。130ヤードに飛び込んでいきました本島誠也。そして2番手争いなんですが、加藤悟とハンマー伊沢、接近はいたしますが定数のまでにはまだなりません。さあ最終コーナーから戻ってまいりましてファイナルラップです。本島誠也、加藤悟、ハンマー伊沢、金井誠、5番手に鈴木智之、6番手に早坂幸輝。接近しているのが勝俣とその後ろですね、佐藤敦ですね。入れ替わったか、サイドバイサイド2コーナーの立ち上がりはどうだ。いやーちょっと手こずっていますね。佐藤、でも佐藤前に出ました。これで佐藤が8番手です。佐藤敦が8番手、9番手に落ちたのが勝俣。まずは本島誠也がチェッカーを受ける。さあチェッカーフラッグが振られます。セミファイナル優勝は弱小選手権のチャンピオン本島誠也。そして2番手争いが点数ノーズでやってまいりましたが、順位はそのまま。2位に加藤悟、3位にハンマー伊沢、4位に金井誠、5位に鈴木智之、6位に早坂幸輝、7位に米谷博、そして8位に先ほど2コーナーでオーバーテイクをいたしました佐藤敦、9位に勝俣優雅、10位に川原勇輝、11位に西村和則、12位に中島勲。いやこれまだセミファイナルなんですけどね。